立憲の正念場。産経新聞2022年1月16日正念場の立憲ニュース。参院選前の国会論戦に強い危機感言って、記事によりますと、通常国会は野党にとって夏の参院選ぶやつで、議席を積み増すための、増やすための最大かつ最後の機会となる。立憲は実績を残さなければ泉健太体制が揺らぎかねないとの危機感を抱き、政府与党への追及を強める構えだ。やればやるほど深みにはまりそう。泉は政策立案型の転換を掲げているが、党内には先の臨時国会での論戦が迫力を欠いたことや、政党支持率が低迷する現状への不満や不安がある国対幹部は臨時国会は試運転だったが、通常国会は攻撃的に行くと話す。この記事にですね、立憲のポスターが載ってるねんけど、さあ力を合わせて、4人の議員の顔写真載ってんねんけど、なんか残念。主な標的とするのはコロコロリンの新変異株オミサンクロン株への対応だ。正式名称は言わない、オミサンクロンみたいやねってやつ。泉は14日の記者会見で、米軍由来の感染拡大を招いたことは問題だと述べ、水際対策を追及する。政府が対策強化に向けた感染症法改正案の提出を見送ることも、最悪を想定するのであれば出すべきだと強調した。国土交通省の統計書き換えや森友学園問題をめぐる、まだ言うてんのかい、財務省の決裁文書改ざんの真相追及なども重要。もうええねんそれ。立憲のベテラン議員は、論戦の中で新たな若手のエースが出てきてほしい、党の支持率が低いままでは泉体制が参院選ぶやつまで持たない可能性もあると語った。で、維新は国会議員に月額100万円支給されている文書通信交通滞在費の見直し、衆院特別委員会の統廃合、憲法改正の必要性などを訴え、改革に理解を示す保守層の支持を集めたい考え。維新の正体はティグレ。またご存知のない方は維新ティグレで検索してみてください。ああダメじゃんっていうことがわかります。で、馬場伸幸共同代表は、自民を脅かす存在が必要であり、それが維新だと国会活動のありとあらゆる場面で訴えていきたいと述べた。自民を脅かす。国民民主は第三極としての存在感を高められるかが焦点となる。東京都の小池のゆりゆり知事が特別顧問を務める地域政党トファとの合流の有無も注目される。共産は改憲反対などを訴える方針だ。私は戦時中までに出版された先人の書で歴史の真実を紐解いて、 Amazon Kindle 電子書籍で出版してきました。その前に社会統計の学者と仕事をして、そのとても偉いとされる教授のことをリスペクトできない、なんでこいつが偉いんやろってずっとフラストレーションをためて、社会党って一体何なんやろって調べ出したんです。社会党っていうのは国際組織の社会主義インターナショナルに加盟していました。社会主義インターナショナルって日本共産党や中国共産党の大元であるコミンテルンと言われている国際共産党ともともと同じ組織だったんですね。第3インターナショナルってコミンテルンのこと言うねんけど、第2インターナショナル時代は同じ組織やった。分裂して別々になったんです。で、鳩山由紀夫がミンスを作った時、社会党の連中が紛れ込んでるからダメなんだって言われてましたが、社会党は国際組織、社会主義インターナショナル、もともとは共産と同じ組織、それはダメよねということで、あの悪夢のミンス政権、いやいや現実地獄やったんやんかのミンス、立憲も国民もあの残念なミンスの人たちだから期待したらダメなんです。で、維新ができた時、ミンスの連中わんさか紛れ込んでいます。自民を脅かす政党なんていらんねんって。自民の中にもあったり失敗残念な議員いますけど、システム上我々日本国民は自民しかないねん、残念ながら。
私昔自民大嫌いやってん。で小泉政権とかも小泉さんとかも大嫌いでもうとか思っててんけど、社会統計の学者と仕事をしてて小泉さんが安国に行ったとか聞いて怒ってはんのよ。で何やこいつとか思いながら両方見ててどっちも気持ち悪いなとか思ってたんやけど、あの当時小泉政権で良かったんやなって思いました。資本主義、社会主義、共産主義、この3つの主義は世界を牛耳る大きな勢力が作ったもので、揉めさせるために作った。資本だけが自由に楽しく暮らせる、社会共産は必ず痛い思い辛い思いが付きまとう。この世の中マジで工作員いますわ。石化工作員って呼ばれてたみたいで、石化っていうのは赤く化けるって書いて、思想を共産主義に変えること。赤旗の赤、あの赤色はバルカン半島で豚さんブヒブヒを血祭りにして、その血で染めた赤い旗を振りかざして、みんなこのようにしーやー言うて、一般の人たちのことを豚や思てる人たちがいて、ゴイムとかゴイって言うねんけど、豚のことやねんけど、まあ、そういう勢力が赤い酸っぱい系なんやけど、今現在の野党、日本の野党、民主、社民、維新、令和もやと思うけど、知らんけど、赤い酸っぱい系。工作員がやってることは、洗脳、オルグ、利官工作。オルグっていうのは仲間に引き入れて構成員にしていくことやねんけど、デモとか参加しない方がいいですよ。民主系の連中は、労働組合の組織票で送り込まれてくる人たちなんですけど、労働組合っていうのは労働者のための組織ではなく国際組織で、万国の労働者を団結せよ言うて束にして暴れさせてて、まあ、とにかく我々の常識では考えられないことが行われている。赤い酸っぱい勢力って身内に厳しい。任務が遂行できなかったら自己批判に応えろなんて意味不明なことを言われてボコボコにされるみたいやねん。自己批判、トレビアン、ポコポコン、痛い痛うーんっていう儀式が行われる。だから仲間になったら最後やと思って無視、しかとする推奨。工作員って非常に厄介なものなので相手にしない。そうすることで仲間が始末してくれる。必殺知らん顔がおすすめ。今現在の野党議員って工作員みたいなもんやから無視、期待することなく壊滅状態にした方がいいんですよ。で、岸田の風味や林さんが赤い酸っぱい系かもしれんっていう疑問もありますけど、日本国は資本主義国で敗戦国、日米同盟があるからなんとかなってきたんですね。で、風味が首相でも大丈夫。お米の国がですね、風味気に入らへんかったら、赤い酸っぱい勢力の人やったらちゃんとうまいことなんか問題作って失脚させますから。田中の角栄、竹下の昇る、金丸の信とか、小沢のいっちゃんも秘書逮捕されたり問題浮上させられて失脚したようなもんじゃないの？知らんけど。